はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。でしたでしたでした。肌白いってなっちゃったけどそうだ、ね、今日の話は今が肌白いですか。だってお腹の色がさ比較的地肌っていうよね。お腹見せちゃっていいんですか。あちょっとお腹カットで。いやこれも最近お腹肉ついてきちゃって、ね、もうここまで。これで肉ついてるって言いますか。いやここら辺がやばい。そこは見せない。そこは見せない。かろうじて見せられるところまでですね。そうですか。そうなんですよ。なんでついてきちゃったの。だって朝もカロリーメイトならさ、うん、朝カロリーメイトだけなんだけど夜すごい食べちゃうんだよね。それだね。そうきっとめちゃくちゃ食べちゃう。で寝るまでに時間空けてない。あんまり空けてない。それだね。食べる時間が9時とか10時になっちゃう時もあって、それですぐ寝ちゃうと 4,5 時間空けた方がいいもんね。そうだよね、うん、でもさそれって結構無理だよね。そうだから基本的にやっぱ8時までには食べきる。ああゆうく言うね。そうそうってね。最近おうち時間ですか。はい、はい、その自粛始まってから大体もう8時までに食べるようにしてますけど。えらい。新庄さん積み重ねだからね。そうだよね、うん、確かに新庄さん、うん、食堂で食べること多いですね。そうですよ。そうだそうだだってうちの会社はね会社飲食堂があるのが社員を食べて帰ればいいと思います。そう朝昼晩とね食べてもいいことになっていますから、うん、そうですね、はい、それ食べないと一人暮らしじゃ健康を保てないんで。確かに。もうバランス考えられてる食だもんね。一応ね、うん、そうそうそう、ありがたいよね。でそれが6時半までだから、はい、夕方はオレンジやってるんだよねその時。そうだよね。そうだから食べられなくて、まあ田中はね、うん、そう夜お米というかやっぱ炭水化物はなるべく取らない方がいいと思う、うん、朝カロリーメイトじゃなくて朝しっかり食べた方がいいよね、うん、なるほど、ね、朝どうしてますか。なんか何回か喋ったことあるかもしれないですけど、グラノーラ言ってたわ。そう、フルーツグラノーラです。そうなんだ。ヘルシーな人だった。違うのよ。それはあのバックグラウンドがあって、はい、うちあの両親共働きなんです。ね、うん、一人っ子だから、うん、小学生の時も、うん、もう7時ぐらいには両親とも先に外出て、はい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 、もう行っちゃうわけ。だから、うん、小学校の通学でも7時半とか7時40分とかで、うんうん、でご飯食べなきゃってなった時に、まあ、余裕があるときは作って置いててくれるんだけど、だいたいちょっと忙しい時期とかだと、そうだよ、じゃあもうこれコーンフレークとか、うん、あのシリアルとか食べていってみたいなのが小学校からずっとそういう生活。はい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 、でも小中高大ってなってるから、もう一人暮らしになってもそれが朝ごはんじゃないですか。そうか、なるほど、逆に習慣なんだね。だからもう健康的にも、まあ、多少いいですし、確かにグラノーラいいら、グラノーラいいら、練習でしか。で、あのね、洗い物も少ないのよ。その器1個だけ。確かに、確かにあとスプーンぐらいだもんね。そう。で、そこに朝バナナとヨーグルトと野菜ジュース。これで完璧です。モデルなの？モデル。ね。で、まあまあ膨れますし、その時は。膨れるね。はい。で、昼ぐらい、その何、11時台とか、12時台にちょうどお腹すく。なるほど。一番健康的かもしれない。健康ですね。うんうん、一番しっかりしてるかもしれない。一番しっかりしてるかもしれない。うん、何食べる？だからさ、言ったけどパンなのよね基本的に。だから、うん、でもしかも前日買ったどら焼きとかなんかそういうなんかちょっと甘いやつ。焼きで朝と。なるほど。パワーなんないよ。だっていつもお腹空いたってすぐ言うもんね。そうか。お腹空いたんだよね。だからなんかね、そうだよ。そう、あんまりパンも腹持ちよくないのかもしれん私の中では。パンはやっぱ腹持ちよくないと思う。あ、なんで急にパン博士。あの小学校の時に、うん、あの中学年までずっとパンで、うん、で高学年になってすごい部活頑張るようになって、うん、でパンだけだとすると、うん、途中でプールの授業とかも倒れちゃったんですよ、うん、でこれはきっとパンが原因だと思って朝のエネルギーが十分じゃないと。田中君の中ではね、うん、パンだけでは不足だったと。そう、それでご飯に変えたんですよ、うんうんうん、ご飯を毎朝1合食べることで1合食べることになったんですよ、うん、でそれで体育の時とかも全然、まあ、倒れることもなく自分のエネルギーをこう燃焼することができて、だんだんこう足も速くなっていったっていう経緯があるんで。極端だな、ね、はい、基礎代謝が高いんだよ多分。あ、そうか、パンだけで倒れないし、うん、朝一個も食べられない。そうそう、間違いない。それなんかちょっとね、うん、違和感があります。じゃあよくそんな生活があって今カロリーメイトだけで大丈夫だね。そうだよ、やっぱりね、運動しなくなったっていうのがすごい大きくて。なるほどね、運動しないと大丈夫。はい、はい、下から舐めてもらって。またです。またです。